皆さん、こんにちは。シロワンです。今日は我が家の洗濯機、10年使いまして、とうとうエラーメッセージが出ることになってしまい、故障のようです。東芝さんです。ドラム式洗濯機が出始めた頃に買いました。ここの電源をポチッと押しますと、うわー、エラーメッセージが出ちゃうんです。もうやっぱりドラム式はママの腰が痛くならなくっていいねっていうこともありまして、あと節水とドラム式洗濯機にしましょうということで決まりました。次の洗濯機。洗濯機さん、10年間どうもありがとうございました。お世話になりました。よく働いてくれました。シロワンからもお礼です。じゃじゃじゃーん。来ましたよ。新しい洗濯機です。どうぞー。パナソニックです。見てください。気象もついて綺麗です。ちょっと大きくなりました。素敵ですね。さあ、中を見てください。すごいテカテカです。うわー、感動です、シロワン。では早速洗ってみたいと思います。さあ、どっさりと洗濯物を入れたところに、さあ、大物洗濯のシーツも入れちゃうわ。電源を入れて自動で洗います。洗剤ケースから液体洗剤はこちらです。洗剤入れます。こちらです。はい、入れました。次、風呂水ピッ。それでホース取り付けます。風呂水用のホースは右側に取り付けられるようになっているそうです。スタート。ピッ、始まるよー。はい、36分で表示出ました。さっきね、洗剤の量もね、0.8 杯で出てたよ。お風呂の残り湯が入ってるのですが、すっごい静かな音です。前の洗濯機とは全然違います。とにかく音がすごく静かです。全然違います。10年も経ったらこんなに違うの？なんかお水右から滝のように流れて出てきています。こんなすごいの前のはなかったよ。なんとなくちょろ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 って出てるぐらいだったよね。いや、いい洗濯機買ったよ、パナソニックさん。入っているけど、ちゃんとゴネゴネせずしっかり待っています。前の洗濯機はもうゴネゴネ何分したらすすぎが終わるのっていうことがありました。しかしこれはなさそうですね。早くも脱水の時間になってきます。すごい勢いで待ってます。これ一発で終わりそうです。これなら大物洗濯安心だね。止まった後なんかするの？あ、なんかほぐしをしてくれてるっぽいわん。終わったわー。どうかな。うわー、ふわふわになってるね。くっついてないよ、洗濯物。素晴らしいわん、ほぐしました。で、わざと乾燥のみっていうのをやってみたいと思います。では、ボタンピッ押して、それで標準でいってみますか。では、スタート。ピー。お、風の音が聞こえる。何分で乾く？ですね、2時間半で乾きます。シーツ入ってるの2時間。みーちゃん、ただいまー。みーちゃん、洗濯機届いたよ。新しい洗濯機。嬉しい？
すごい大きく見えるよね。きれい。パパのシーツを洗ってね、乾燥してるところなの。乾燥？ちょっと途中でね、一時停止して触ることできるけど、どのぐらい乾いたか触ってみる？ほら、それでね、ドアをカチャッと開けてみて。いいよ。ほら、ちょっと触ってみて。どう？あったかいよ。あったかい。でも熱々じゃないよね。待ってごらん、白ワン。ワン？あ、白ワンも触れるぐらい乾いてきてるわ。白ワンここでお布団寝れるぐらいだね。ほんとだね。あともうちょっとやっておいたらもう乾いちゃう。もう一回押せばまた続きできるから。こうやって何回でもね、もうちょっとやろうかなとかできちゃうみたいで、いいね。めいちゃん、そんなになでなでしたくなっちゃうほど可愛いの？かわいい。洗濯さん頑張って。よかったね。洗濯機さんにも名前つけちゃう？センタちゃん。あ、洗濯ちゃん、決まりました。洗濯機の我が部屋の洗濯機は、センタちゃんですよ。しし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 。もうあとね、20秒ぐらいかな。ね。あ、わかった。20秒。20秒じゃなかった。白は間違えたわ。どう？乾いてるかな？ちょっとね、水色のシーツ出してくれる？めいちゃん。これ？それ、どう？ふんわりしてる？あったかくてふんわりしてるよ。してる。最初はあったかいよ。おー、パリンとしないんだ。じゃあ、これでよく寝れそう。はい、じゃあ今日、パパ気持ちよく寝れました。クマさんのお風呂マットね、それどう？ちょっと触ってみて。乾いてる？それさ、雨の日とかね、もう乾かすの大変なんだよ、いつも。暑いんだよ。どう？乾いてる？白は触って。ポポポ。なんか、ふわふわな感じ。でしょ？うん、ふわふわでさお外で乾かすのです。2時間半で乾きました。洗濯機すごいね。素晴らしいです、パナソニックさん。いいお買い物できました。ありがとうごあざいます。りがとうございます。は白あんからもお礼だね。い、またまた、深々とお礼です。毎日、センタちゃんで楽しくお洗濯いたしましょう。それでは、バイバイ。